火災報知器の点検です。どうぞ。暗っ。ほぼ何も見えへん。すいません、電気が止まってまして。それにしても暗くないですか？お昼ですよ今。隣の建物とギチギチにくっついてて、日当たりも悪くて。ほんまや。よく見たら窓あるけど隣の建物で埋め尽くされてる。だからカーテンもいらないんです。電気ついたらこの部屋の中丸見えでしょ。別に見られて困るもんないんで。火災報知器の点検どころじゃない。まず電気。